俺は10歳年下のアキコと結婚している。彼女は看護師として近所のクリニックで働いている。クリーンな職場なので、もちろん土日祝日は休みなのだが、最近なぜだか休みの日に出かけてることが多くなった。加えてスマホを肌身離さず持つようになったのだ。これは不倫をしているのかもしれない。そう思った俺は、なんとか隙を見てスマホをゲット。中を見たら、案の定完全に黒だった。どうしようかと思ったが、とりあえず証拠のために自分のスマホに最近のメールを保存し、SD カードに移しておいた。正直動揺で心臓はバクバクしていたが、なんとかいつもと変わらず冷静な態度で、アキコに怪しまれないように気をつけていた。というのも、スマホのデータだけでは証拠として心もとないから、もう少し証拠が欲しいと思ったのだ。今アキコに感づかれてしまってはもったいない。俺は更新所に依頼して調べてもらおうと心に決めた。今年32になる俺は一般企業に勤めている。勤続年数も長くなってきたため、最近は月収も60万円近くになってきた。不倫が発覚して、これから更新所や弁護士などのお金がかかると思い、自分の預金を確認してみた。すると、独身時代からコツコツと貯めてきた貯金がなんと、1200円。俺は言葉を失った。本当なら、800万円ほどになっているはずだったのだが、記帳して思わず笑ってしまった。俺は一度も引き出していないので、使い込まれていたというわけだ。財布には2万円ほど。使い込まれたこともそうだが、これからアキコと戦っていくための軍資金が払えるのか、ということの方が不安になってしまった。アキコの携帯から移したデータを落ち着いて見てみた。和樹くんという名前で登録された男との連絡の履歴でいっぱいだった。旦那が出張で忙しいみたいだから、一緒に過ごせるね。だの。DV ってことにして、慰謝料でも請求して、離婚して、俺と一緒になろう。だの。こっちが辛くなるような内容ばかりで、とりあえず一旦外の空気を吸いに出た。もう何としてでも証拠を集めてやる、と決心した。とはいえ、貯金がないのだから、お金をどうするかが問題だった。弁護士の相場がよくわからないので、ひとまず親に相談しようか、と悩んできた。でも、俺の父はもう他界していて、母も癌で入院中。妹は数ヶ月前に入籍したばかりの幸せな新婚さんだ。母にも妹にも心苦しくて言いづらかった。友人に当たるくらいしか方法が思いつかないが、果たしてこんなことにお金を貸してくれるだろうか。一旦ネットで相場を調べてみた。最近では一括ではなくローンで払えるところもあるらしい。とりあえず友人に払うのは最終手段にしようと思う。そろそろ家に戻らなくてはと思ったが、今帰ったらアキコに怒りをぶつけてしまいそうで怖かった。そう考えているうちにアキコからメールが入っていた。急に出て行ってびっくりしたよ。何か悩み事？夫婦なんだから何でも相談してよ。携帯を見たことはバレていないようで安心した。家に帰るかまだ決めかねている俺は今後の行動について整理した。アキコのスマホからすべてのメールデータと電話帳をコピーする。使ってる SNS にログインして、LINE のトーク、Facebook のつながりなどの情報をコピーする。俺ができるのはここまでだと思った。そのためにも今日は一旦帰って、いつも通りアキコに接しなくてはいけない。自分に何度も言い聞かせながら家に帰って歩き出した。アキコの不倫を公にして、その後はどうしようか。一からやり直すのか。アキコと和樹を社会的に抹殺するのか。考えることは山ほどだった。アキコが知らない俺の親友に帰りながら連絡した。弁護士の件はどうにかなるかもしれない。重い足取りだった。
気持ちも足取りも重く。でも、いつも通りの俺を演じながら家に帰ったのに、明子はいなかった。驚きと苛立ちですぐに電話をかけた。出かけたのという俺の質問には答えず、すぐかけ直すねと言ったのと、同時に切られた。まさか、和樹と一緒なんじゃ、と想像して不愉快極まりなかった。10分ほど経って折り返してきた明子は言うには、俺が急に出て行って不安だったから友達の家に行って相談に乗ってもらったとのことだった。俺もよく知っていた友人だったため、明子が電話を切った直後に電話したら、案の定寝起きの不機嫌な声が聞こえた。さっきの想像が現実だったことが分かり、俺は心底情けなくなった。もう俺が知ってる明子はどこにもいないと思った。現実を突き詰められて呆然としてしまったが、明子が帰ってくる前に少しでも多く証拠を集めなくてはと思って家の中を探しまくった。すると、クレジットカードや消費者金融から督促状がたくさん送られてきていた。俺の貯金を使い込むだけでは飽き足らず、借金もしているという事実にめまいがした。今回の不倫を暴くにあたって、俺は気がかりなことが一つある。それはさっきも言った、癌で入院している母のことだ。闘病生活で大変な中、こんなことを言うというのももちろんだが、母が入院している病院の院長は明子の父親なのだ。今回のことがまさか治療において不利になることなどないと思うが、娘の可愛さあまりに、最悪のケースを考えざるを得なかった。一段落したら転院も視野に入れなくてはと思った。ソファーに座ってそんなことを考えているうちに夜が明けた。嗅いだこともない香水と見たことないほどの濃いメイクをした明子が帰ってきた。顔を見るだけで吐き気がした。一緒の空間にいるのさえ苦痛だった。こんな状態ではすぐに感づかれたとバレてしまうので、急いで自室に避難した。自室で弁護士について調べていると、明子がシャワーを浴びる音が聞こえてきた。これはチャンスだと思い、俺は急いでリビングに置いてあった明子のカバンを物色した。すると、中から見覚えがないデジカメが出てきた。中身が何かはわからなかったが、とりあえずすべてのデータをスマホに移した。バッグの中には、他に不自然なものはないようだった。あえて確認するとしたら、財布のレシートとかだろうか。なんだか悪いことをしている気分になりながら、明子の財布をチェックした。すると、一枚のプリクラが出てきた。しかも相手は男。キスをしながら写っているものだった。その相手はしかも近所の歯医者だ。確かに、学歴、職業、収入。どれをとっても俺は劣ってるかもしれないが、今回の不倫に関しては、ここまでの証拠があれば俺は完全に勝ったと思った。慰謝料も考えられる金額よりも多くもらえるはずだ。近所の歯医者は田口歯科といって、男はそこの委員長だった。近隣住民からの評判も良く、地元で愛されるような人だったが、まさか不倫するようなやつだったとは。まあ、俺も明子がこんなことするやつだったとは思っていなかったわけだが、そもそも相手は田口だけなのだろうか。他にもいるかもしれないから、一人ずつ確実に証拠をつかむためにも、更新所に調べてもらおう。俺はまた決意を新たにした。明子が風呂から上がってくるギリギリでコピーは終了した。俺はまた書斎に戻って離婚してからの未来を明るく想像した。結婚生活で実現できなかったささやかな夢を叶えようと思う。そう考えながら少し昼寝すると、友人が弁護士にアポを取ってくれたとの連絡をくれていたので、その日のうちに弁護士と会うことができた。友人にも同席してもらい、一緒に証拠をチェックしてから実際に弁護士と会った。デートでのツーショット、ホテルでの明子のあられもない姿、高級外車を購入した記念写真など、涙を流さずにはいられなかった。友人が紹介してくれた弁護士の先生に軽く自己紹介をした後、本題を伝え証拠をすべて見せた。
それを確認してくれている弁護士に、離婚を専門にしている弁護士の紹介を頼むと、快く受け入れてくれて、すぐにその場に呼んでくれた。4人で証拠を囲んで今後の方針を話し合った。弁護士費用に関しては、解決してからで構わないと言ってくれたが、更新所はそうはいかないらしい。そのやりとりを聞いていた友人が、俺が立て替えておくと言ってくれた。本当に助かった。そんな話と今後の注意点を教えてもらって、その日は解散になった。そこからは順調に話が進んでいった。食事もろくにできないほど落ち込んでいた俺だったが、冷静に物事を見れるようになった。アキコはというと、そんな俺の行動に気がついていないのか、休日に仕事と言って出かけていく。更新所に依頼をしていた俺にとっては、そのアキコの行動はありがたいとすら思えてしまった。何度か弁護士と打ち合わせを行って必要書類を作成し、アキコとアキコの両親、そして田口を呼び出した。俺は基本的には口を出さず、弁護士に勧めてもらった。証拠を突きつけられたアキコは、一瞬で態度と顔色を表変させた。あんたみたいなのとは離婚よ。私、和樹くんと結婚する。不倫されて嫌だったのね。別れてあげるからそれでいいでしょ。慰謝料なんて払わないわ。見たこともないような強気な態度だった。隣に座っていた田口は、一括で払える現金はないから、慰謝料は分割で払わせてほしい。ベンツは返すと言ってきた。どうにか内密に済ませたいようだった。アキコの両親はというと、夫婦間の問題に親は干渉しないと関与することを拒否していた。離婚に関しては問題なくできそうだったが、慰謝料についての話がまとまらなかったので、後日改めて話し合うことになった。数日後、今回は田口の嫁と嫁の両親にも同席してもらった。田口は婿養子だったようで、終始下を向いて居心地が悪そうにしていた。田口の義両親はとてもいい方たちで、今回のことは気づけなかった家族にも責任があるから、慰謝料と車の費用は一括でお支払いしますと丁寧に謝罪してくれた。それと引き換え、アキコの両親は今回は不在だった。当の本人であるアキコは、田口の嫁とその両親を前にしても、和樹くんと結婚すると完全に空気の読めない発言をしていたので、これ以上は、と思い、話の切りのいいところで退席してもらった。その後もアキコがうるさいので、弁護士と一緒にアキコの実家に連れて行った。義実家には何やら親戚が集まっていて、今回の事態について話し合っているようだった。両親は当てにならなそうだったから、その場にいた親族にもう一度説明をすると、みんな常識人で、義両親を説得してくれた。それを見ていたアキコはついにおかしくなり、突然俺の肩にフォークを突き刺してきたのだった。まだ離婚はしていないものの、立派な犯罪だった。警察沙汰になることを恐れて、義両親と親戚一同が止めに入った。しかしその努力も虚しく、数日後に田口士官に無理やり押し入って警察のお世話になったらしい。それから1週間、田口から使い込んだ俺の貯金分と今回の慰謝料が一括で支払われた。アキコからの慰謝料と先日の怪我の治療費も親族の立て替えで振り込まれた。一気にお金が入り、今まで見たこともない数字にただ驚くしかなかった。この1週間で職場の移動や引っ越しなどの手続きを全て終了させていたので、これでやっと全てが終わったという感覚だった。何のしがらみもなくなった俺は、新しい土地で気持ち新たに頑張っていこうと思う。ご視聴ありがとうございました。今回の動画は楽しんでいただけましたか？動画の評価とチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次の動画もぜひご覧ください。さようなら。